はい、どうも葵です。いつもご視聴いただきありがとうございます。今回は7月から9月に買ってよかったものを紹介しようと思います。それではよろしくお願いします。それでは早速紹介していきたいんですけど、一つ目はこちらのクレイモアファン V600 プラスになります。こちらクレイモアファン V600 プラスは屋外アウトドアで使うことをコンセプトに作られた充電式のサーキュレーターです。私今年からキャンプを始めたんですが、夏のキャンプはですね、想像より過酷と聞いて夏を乗り切るために購入しました。アウトドアメインで使う目的で購入しましたが、使い勝手がいいので屋内でも大活躍してくれています。というかほとんどが屋内で使用しています。見た目も無駄なものがないスタイリッシュでシンプルなデザインです。アウトドアで使用することを目的で購入しましたが、ほとんどがですね、屋内のデスクの卓上ファンとして使っているんですけど、屋内では風量1の超微風でも十分な風量です。バッテリーも大容量で、強風モードで7時間、超微風モードで32時間も使用することができます。日中のものすごく暑い時以外は風量2の微風モードでも十分なので、一泊のキャンプではバッテリー切れを気にすることなく使用することができます。風の音も静かで、回っていることに気づかずに日中そのままつけっぱなしにしたり、寝てしまって一晩中つけっぱなしっていうこともしばしばあります。ですが朝起きてきても回ったままです。家庭用の扇風機のような強烈な風ではありませんが、程よい風の強さがあって音も静か、電源のないアウトドア用としてはかなりいいと思います。キャンプなどのアウトドアはもちろん、自宅、車、スポーツ観戦など様々なシーンで活躍することができます。こちら1台で様々なシチュエーションでオールシーズン活躍してくれる優れた充電式サーキュレーターだと思います。はい、続きまして2つ目、こちらの最近兵庫県の明石駅にできたダイソーの新ブランドスタンダードプロダクツで購入したスツールです。770円には見えないしっかりした作りのスツールで、ちょっとした椅子やオットマンとして、または瞬間的な物置や踏み台、サイドテーブルとして活躍してくれます。もともとヨギボーのオットマンを買おうと思っていたんですが、まあ値段が結構するんですよね。まあヨギボーの方が物は相当いいでしょうけど、私の使用用途でのスペックで言えば、こちらのサンダードプロダクツのスツールで十分でしたね。はい、続きまして3つ目。こちらの全員アーツの LED ランタンジグになります。見た目もですね、かっこよくて洗練されたスタイリッシュなデザインだと思います。手に取ってみても手のひらサイズで 115g と軽量コンパクト。コンパクトでバッグにも入れやすく、小さなスペースにも収まるのでスマートに持ち運ぶことができます。明るさがですね、最高200ルーメンなので、ファミリーキャンプのメインのランタンとしては物足りないと思いますが、テーブルや寝室を照らす用途として、またおソロキャンでしたらメインとして十分活躍する明るさだと思います。最大光量の200ルーメンで使用する場合は7時間。最小光量だと55時間連続で点灯が可能です。コンパクトで取り回しがしやすいので本当に使いやすくて、アウトドアはもちろん普段の生活にも取り入れることができ、コンパクトで明るさも細かく調整できるので、読書灯や夜中に散歩するとき、あとランニングするときに身を守るライトとしても使えます。個人的に一番好きなポイントは何と言ってもデザインですね。点灯すると中央のシリンダーに刻印された全員アーツのロゴが陰影効果によってくっきりと浮かび上がります。LED の色が暖色ですので、ロゴに影ができて、ロゴが立体的に見えるんですよね。これが非常にかっこいいです。全員アーツのアイテムはどれもとても人気で、少し買いにくい点を除けば、このジグはアウトドアシーンはもちろん、日常でも使いやすく、デザイン性に優れた LED ランタンだと思います。はい、続きまして4つ目。4つ目はですね、こちら大きくて画面に入りきらないんですけど、こちらのカンガルークーラーバッグになります。ご存知の方も多いと思いますが、こちらアウトドアブランドワイルドテックとキャンプ系 YouTube でおなじみの福さんとのコラボ商品になります。私今年からキャンプを始めたんですけど、夏を乗り切るためにいろいろ揃えていたんですが、中でも悩んでいたのがクーラーボックスなんですよね。いろいろな YouTuber の方の動画を拝見し、行き着いたのがこちらのカンガルークーラーバッグになります。ソロはもちろん、ファミリーでのアウトドアにも対応したソフトクーラーで、日々の買い物用保冷バッグとしても重宝します。名前の通り、クーラーバッグの中にさらにクーラーバッグが入っているカンガルー構造になっています。
ハンガルー構造にすることでソフトクーラーですが、ハードにも負けない高い保冷力を実現しています。使用するシーズンや人数に合わせて別々で使用することができるように考えられていて、オールシーズンで使用することができる万能クーラーバッグです。容量は外クーラーが23リットル、内クーラーが18リットルで、分けて使えば合計41リットルにもなります。カンガルーで使えばハードクーラー並みの保冷力があって、また分けて使えば計41リットルにもなり、多くの飲み物や食材を運ぶことができます。一般的なソフトクーラーの断熱材の厚みは6ミリと言われているんですけど、カンガルークーラーは内外と合わせて断熱材の厚みは合計28ミリにもなります。有名ブランドのソフトクーラーの断熱材の厚みがですね、約20ミリなので、かなりのスペックがあると言えると思います。これだけのスペックがあって値段は6490円。有名ブランドのソフトクーラーだと値段は1万円を超えてきますので、かなりコスパのいいソフトクーラーと言えると思います。ちなみにですね、来期は世界情勢の煽りを受けて値段が上がってしまうようですので、買うとしたら今年買うのがいいかなと思います。はい、続きまして5個目。5個目はですね、こちらのロゴスの氷点下バッグになります。購入したサイズが M、L、XL、あとコンパクトを2個ずつ購入しました。保冷剤といえば、ロゴスの氷点下パックといっても過言ではない保冷剤の定番アイテムです。今までは100均のジェルタイプの保冷剤を使っていたんですが、それと比較すると比べ物にならないぐらい保冷力があって、どれくらいの保冷力があるかというと、氷点下パックと一緒に入れたものが凍ってしまうくらいあります。常温のペットボトルの中身がですね、凍っていたり、キュウリのおひたしも凍っていました。我が家ではよくシャトレーゼでアイスを買うんですけど、先ほど紹介したカンガルークーラーと一緒に使えばかなり安心して持ち運ぶことができます。サイズも豊富ですし、凍らすのに時間がかかる点を除けばかなり優秀な保冷剤だと思います。はい、続きまして6個目はですね、こちらの CIO のスマートコビープロっていうモバイルバッテリーになります。1万ミリアンペアアワーの大容量と手のひらサイズのコンパクトを両立したモバイルバッテリーです。モバイルバッテリーの一番の利点は、コンセントの場所を気にせずにスマホを急速充電できるという点です。例えば、ベッドの上で寝転びながらだと、寝返りを打ってケーブルが突っかいたり、抜けたりしたことが誰もがあると思いますが、ケーブルの長さもいちいち気にする必要がありません。なんならトイレにこもっている時でも充電できます。ノート PC も充電可能な 30W 出力にも対応。スマートフォンやタブレットはもちろん、MacBook などのノート PC の充電もできます。私が今まで使っていたモバイルバッテリーは残量表示がですね、分かりにくかったんですね。今までのは LED が何個点灯しているかで残量を判断するものだったんですけど、こちらはですね、1% 単位で数字で残量を表示してくれて、バッテリーの残量を確認しやすく、また大きく表示してくれているので、こちらのバッテリーの充電切れのリスクを限りなく減らしてくれています。私が使っているスマホが第2世代の iPhone SE なんですけど、スマホのバッテリー残量が 10% くらいから充電して、満充電でスマートコピーの残量が 70% くらいになるので、第2世代の iPhone SE でしたら約3回の満充電が可能です。見た目もスマートで軽量コンパクトで持ち運びがしやすく、バッテリーが下手ってきて電池の減りが早い iPhone を持っている私からすれば、外出の際は必ずと言っていいほど持っていっています。はい、続きまして7個目はですね、こちらのフラスクの水筒になります。こちらドイツ生まれのスタイリッシュで機能性抜群の水筒です。カラーバリエーションも豊富でかっこいいデザインはもちろん、保冷保温力も優れているんですけど、中でも一番優れていると思う点は炭酸飲料も保冷できるっていう点です。まあだいたい普通の水筒だと圧力の変化の影響で炭酸水を持ち運ぶのはほとんどの場合できないと思います。私と妻はですね、炭酸水を飲むことが多いんですけど、それをキンキンに冷えた状態で持ち運ぶことができます。朝出かけて夜帰ってきても炭酸が抜けることなく残っています。なんならビールなども持ち運ぶことが可能ですが、個人的には氷を入れて薄くなっても美味しく飲めるものを入れるのがおすすめです。炭酸水を持ち運ぶにあたって飲み口を上にするやあまり揺さぶらないなど注意すべき点もありますが、普通に使っていて支障になることはないです。まあ水筒を持ち運ぶには荷物になってしまいますが、我が家には2歳になる娘がいて、出かけるとなるとバックパックのマザーズバッグを持って出かけることが多いので、水筒程度が増えても大して影響はありませんし、ほとんどの外出で持ち歩いています。出先で飲み物を購入することも減って節約にもなりますし、シンプルで飽きのこないデザインで炭酸水をキンキンに冷やして持ち運べる完璧な水筒だと思います。あと飲み口が小さくて、まあ飲む分には問題ないんですけど、スポンジとかが入りにくいんで中まで掃除できないともいい、私はセット売りの
こちらのクリーニングビーズも購入しました。こちらもおすすめですね。最後に物ではありませんが、加入してよかったもので一つ紹介します。その加入してよかったものっていうのはディズニープラスになります。これはお子様がいる方にはかなりおすすめです。私、この夏にコロナにかかってしまって、結局家族全員がかかってしまったので、10日間外出せずの巣ごもり生活を送っていたんですけど、テレビを見るにしてもですね、娘が優先になるので、Hulu のアンパンマンや Netflix や YouTube の子供向け番組を一緒に見るんですけど、まあ大人はですね、あまり楽しく見れないんですよね。あと個人的にはですね、YouTube はあまり見てほしくないっていうのもあって、そこで加入しようと思ったのがディズニープラスになります。ディズニーの個人的にすごいなと思うところは、子供が夢中になるのはもちろんなんですけど、大人もですね、楽しく見れることだと思います。今では娘はディズニーに夢中で、トイストーリーとにもずっとリピートしています。本当ディズニーは偉大だなとコロナを通じて改めて思いましたね。あと娘はですね、最近トトロにもハマっています。ジブリも子供を引きつける何かがあって、大人も楽しく見れるので、本当助かっています。まあジブリのサブスクとかもあったら本当いいなと思いますね。できたら絶対入ると思います。はい、以上になります。ということで今回は7月から9月に買ってよかったものの紹介でした。今回の動画を楽しんでいただけたなら、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。以上で今回の動画を終わらせていただきます。ご視聴ありがとうございました。